おい、分かっている。聞こえるか、我が闇の者たちよ。我が名はボーゼル。闇の王。今憎き人間たちが迫る敵を殲滅し、その実現はすぐそこまで来ている。ご命令ください。かの者を守りたまえ。我が名はボーゼル。かかってくるがよい。我が命に従い、その姿を現せ。ご命令ください。我が命に従い、その姿を現せ。私は何があろうとボーゼル様にした。我が命に従い、その姿を現せ。ご命令ください。ボーゼル様がいる限り。我が命に従い、その姿を現す。魔物風情が生意気なこと。ソーン殿、攻撃の準備が。よし、なら一気に。はっ、ホーキングコードか。くらえ。俺という、闇の軍勢の長の力、己の無力さを思い知らせる。攻撃を仕掛けます。邪魔はさせないわ。
攻撃を仕掛けます。もう諦めたらどうだ。また強くなっちまったな。我々の邪魔をする者には攻撃を仕掛け、甘く見ると痛い目に遭いますよ。魔力の高まりを感じます。
間に合ったようですね。そうだね。ええ、行き、こいつでとどめ覚悟しなさい。俺に耐えられるか。僕も行きます。負けるわけにはいかん。たとえランス様がいなくても